ぐい。池からひたすらスケートリンクみたいな道なんだけど、完全にこれ氷じゃん。氷だね。とりあえず温泉に行って、今日はその森田っていうところで道の駅があったから、そこで寝よう。そうだね。ご飯も温泉で食べちゃおう。そうもうそこで。うわ、またビューってきだした。これやばいよ。なんかなんかドライアイスみたいな、壁さ、めっちゃ仕事しとるね、実は。壁ないとこ行ったらやばかった、壁ないゾーンもうほんと前見えんかったね。なんなら壁の上もさ吹き出てきてるからね、雪が照らされるとやばい。まっすぐ行ったら2分遅いけど、まっすぐ行く。向かい風怖くねえな。怖い。風も怖い。まっすぐ行こうぜ。ちょっと待って、止まらない方がいい。びっくりした。なんでここだけさ潜ってんの？視界が悪い。なんか見えた。着くぞ、地球村。明かりが、暖かな明かりが灯っておるよ。温泉に着くぞ。お邪魔します。よろしくお願いいたします。いやー、なんとかお疲れ様です。こいつそのままにしてきちゃった。また使うかもしれないし。森のレストランライアン。それ見して。いや、そうなんだよね。俺もウィンディ見たんだけどさ、大変な一日でした。大変だって。まずスープすすろうかな。これな。その2人な。だいぶ復活したぞ。一番近くの道の駅で今日は車中泊。走行距離が7万キロになった。あ、これだ、道の駅。広いね。農産物直売所。お、本当だ。明日朝見るの楽しみだな。テッカテカ。一旦トイレ偵察ですね。そうだね。入りください。回り込んだ。今日は風ですね。タイヤハウスが生まれてきてるけど。もう寝る時間だ。アニメ見ようとか言ってたけど、ちょっと無理だね。おやすみなさい。マキタの電気毛布で寝る。車の後ろから前方向に向かって爆風だから、横揺れはないと思う。ここからは出れないので事情がありましてね。そうそう、総合警備保障が来てる。今日はね、精米所、本当はイカ焼きの村に行こうと思ったんだけどね、行きたかった。爆風でこのガリガリの道はちょっとね、しかも横風だからね、やめる。弘前の方に行って、
そっから先はその後は分かんない。ちょっと内陸の方に行こうかなっていうイメージ。風がやばすぎてうるさいな、不快とか。 0.4 度だもんなそりゃ不快だわ。0.4 度なんだから。マキタの電気毛布はね、2晩使って残り1になるバッテリーが。ちなみにこの6アンペア18ボルト使ってるんだけど、ありがとうございます。これだいぶマシになった。これさ、断熱優秀すぎてさ、外側がね冷たい。お茶作ったら 2.6 度になった。さすがお茶の力。道の駅やってるっぽい。門松が置いてある。人の出入りもある。こちらは実家の株。窓を開けて火をつけて、バターを温めて、バターの香り。いい香りだね。カブ入れて、このビーンズをね、水を入れて、缶はかさばるからこれに入れてね。なんか私もなんか出てこなんか変な言葉になっちゃう。低体温症かなそうか、低体温症になるとちょっとね、判断が正常な判断ができなくなる。最近なんか言葉がさ出てこない。うん。確かに。でも寒いからってのはあるかも。寒いと頭が。昨日の極限状態をまだ気にしているのかも。体がダメージを受けている。こういう時はさ、10リットルの水に4キロの砂糖溶かしたやつ飲まなきゃいけないじゃね。よーし、スープができたぞ。あったまるぞ。うん。豆コーン。うまい。うん。これだ。寒い朝に食べたいものはこれだ。寒い朝これだ。間違いねえ。レンジも美味しいんだけど、なんか温まるって感じじゃない。いや、そうなの。おー、みかんにリンゴ。これ見たすげえ。すごくない？すげえ。綺麗だね。いいあ、肉あるじゃん。津軽豚。バラ。もつとかもある。もつ。
鉄鍋すげえ。買ってみよう。楽しいよ。楽しい。ちょっともう降ってるな、このな。これが削った雪が今から弘前市の方に向かう。うん。お城とかあるんだよね。城の近くの酒造。ああ、城下町だ、城下町。今日は八幡平方面に向かおうと思う。うん。内陸。内陸の方を通って南下していく。そう。見えないぞ。お、弘前シティに入った。意外と山道なんだね。なんかさ、モノクロの世界になったみたいだよね。ね。色がない。給油を開始する方は静電気除去パッドに触れてから防止車両などへの給油は法律により禁止されています。ガソリンスタンドのこのホースでタイヤハウスがめっちゃ綺麗になった。洗えた。なんかここすごいよ。なんかすごいよ。水はもうトラウマです。それっぽいものが見えませんな。右側の煙突じゃない？ああ、煙突ある。あれだ。これ酒造さんですよ。お、書いてある書いてある。見えるかな？入り口の様子はどのような感じですか？中で切り返しとかできる。ちょっと狭めだね。おお、あ、なんか雪かきしてくれてるね。旗かかってるからやってるよ。かっこいい。津軽ジョンから。おお、すげえ。このいやボトルの人。これかね。花一風。あ、花一風ってあれ壁に書いてあった。そんな極端に辛い感じじゃないですけども、はい。え大御用酒造へえ。収めてたってことですか？そうなんですへね。ーわかりませんけどね。これが生ですか？そうです。これ生いいね。生いいね。花一風だよしかも。ああ、これ。辛口のはいザンっていうザン。ザン。おえー。これこのかっこいいですね。このラベルがかっこいい。これと720ですか？ 720。とこれの720お願いします。俺昨日車押したからさ筋肉痛になった。あれで筋肉。脱出のために自衛隊の人とこうみんなでキャラバンをしたってそれで筋肉痛になった。こういう昔ながらの立派な建物が多いね。ねすごい、これとか。あーこれやだやばいよやばいよ。おー、ハイストレス。ハイストレス道路。熊吉。ラーメン昼だ。ラーメン食う？あー、確かにそれもあり。わ、こう。弘前学院大前。はい、買う。これなんていう曲の名前なんだろう。
ってるかな。うまそう。炙りチャーシューうまそう。もういただきます。あ、いただきます。おお、これすごいね。すごい。間違えて全飲みしちゃった。なんかこの昭和感あふれる。商店街。先が細くなってる。うわ。あ、待ってくれてるね、あの車。ありがとうございます。結構減りが早かった。早かった。青森。ありがとうございました。お世話になりました。大鰐弘前銀座。おお、なんかいきなり快適になった。ガッタガタがなくなった。青森。盛岡方面。八幡平の後は、三陸の方に行こうと思ってるね。そうだね。キャンプ場も空いてるところがあるみたいだから、その辺も検討しつつって感じだね。イエスイエス。ついにツェルトの出番が来るから。ついにやれるかも。やれるかも。外気温が下がってるのかな。ここ曇ってきたね。冷房暖房はね。北上西湯田吹雪通行止め。おお、そうか。どこの道路が人はね。高原方面。これかな。あ、これだ、これなんか写真で見た。結構車いっぱい止まってるね。あ、もうない。今更見つけた。次やったら買おう。どっかで見つけたら。バイバイ。ごいい。そうだね。他訳ありなんじゃない？大変いい湯でした。最高だね、ここね。硫黄好きにはたまらん。サウナ100度あって水風呂が超キンキン。一撃で整った。冬季脱出。まだポカポカしてる体が。やっぱ硫黄っていいね。
かさ残り 500m でさ、うんひたすら渋滞してて、うそれで交差点のところでさめっちゃ滑ったんだけど、ん、そのスリップで超低速ださったけどもうさ怖すぎて今テンションがもなんかさ怖かったうね。めっちゃ怖かった。車めっちゃおったしさ滑ってさ車どっかも車にもぶつかろうもんならさ最悪だよね。あしかし着いた着いたぞ。多分ねあれブラックアイスバーンだってあツルッツルだったんだろう。スーって横に行った。みたい。ここに正面に止めちゃおうか。乾杯。何それ直で飲むの？うん、だってもうないもん。な鶏節でこれ毎日鍋生活何日目だ？ 3日目か4日目ぐらいじゃない？あーいい香り。生姜鍋、キムチ鍋、すき焼き風鍋って3鍋した。今日は豆乳？豆乳鍋です。オッケー。これでみりん、味噌、前から持ってきた味噌。データがおかしい。うん、いい感じいい感じ。で野菜を入れていくと。お津軽豚。おお、ほほいい感じ。あ、豆乳は最後に入れるの？そうだよ。私とほら、カニバサミ大活躍でしょ。バサミ使うの嫌だな。これでカニ切ったの1回しかないよ。うん、まあそうね。もう8度、今8度。豆乳を投入する？そう。だけどね、スープ結構多くなってきてね。金田玉田酒造花一風生花一風スライドドアに置いとこう。あれなぜか GoPro がGoPro が落ちてるっていう。先どうぞ。やっぱ先飲もう。あーうまい。あ、マジ？水にちょっと似てる。水よりちょっとなんか味がある。あ、かなりこれコクがある。うん。うん。で、結構甘みも強めで。ちょっとなんか甘め。うん。これが津軽豚。豆乳を投入した直後に食べるんだね。そうそうそう。津軽豚今日あれであそこの道の駅で買ったやつ。朝道の駅で買った津軽豚。今朝どこにいたんだっけ？今朝はあれどこだっけ？やべえ、名前が出てこねえ。ー青森だよね。青森です。うん、津軽豚うまい。うん、汁もうめえ。鍋生活4日目。スーパー行って鍋の求めて着想を得てる。そう、海子ね。うん。鍋コーナー何鍋にするかって。鍋コーナーにスーって歩いてって、うお、これいいねっつって。あ、そうだ。豆乳あったねっつってね。私さ、これにごま入れようと思ってたのに、ごま入れるの忘れてるじゃないか。ああ、これごまの風味が加わることで全然違う。花一風。
大ないんですよ活躍だよね。うんお出てきたよ出てきたよちょっと立つわ。入れますあ入れすぎたかなこのうどん麺担々うどんってやつ。そう担々うどん風量がすごい多い気がするけど大丈夫かないや大丈夫。垂らしてニンニクごま担々ってことでいいですか？そういう感じですうまっ。米を炊いておく必要がないそうそう楽。うわ道路情報コーナー。テーブルがある。すげえ。これ噂の癒しアニメ見ますか、見る。秋田の充電うるせえな。これアニメ見るときは止めとくか。あったチート薬師。よーしできた。こいつが薬作んの？いい香り。ルー。強烈な人だね。これ面白いわ。危なっかしいシーンが一個もないまだ9時だけどもう寝ちゃう。じゃあおやすみなさい。